さて、トウヤ、早速だけど出かけようか。準備できてる？大切な宝物を扱うみたいに、プリンとケーキを冷蔵庫に収めていたトウヤ。俺の呼びかけでパタパタと駆け寄ってきた。オッケーだよ。リュックサックを背負っていた。小さな体にはちょっと大きめの。夜回りに必要な小道具が詰められている。重くない？と問いかけると、大丈夫とトウヤは答える。タイガがいないときはいっつも一人でやってることだもん。もう慣れてるよ。ちょっと足元をふらりとさせながらも、リュックをしっかり背負い直す。そしてトウヤは、ほらね、平気でしょ、と言いたげに鼻先をツンとしてみせる。そっか、さすがだな。でも手だけは繋いでおこうか。俺が差し出した手をトウヤはそっと握った。面倒なことはさっさと済ませておくのが一番だ。宿題とかと一緒だな。そしたら残りは楽しいことばっかりだよ。帰ったら一緒にご褒美食べようね、タイガ。それがきっと大変な後に残った楽しいことだよね。玄関先に二人並んで立った。トウヤが首から下げたチェーンを胸元から取り出す。そこには銀色の鍵がぶら下がっている。受け取る。それは星々や月といった夜が彫刻してある骨董品だ。俺は鍵穴へとそれを差し込む。カチャリと小気味のいい音とともに開場。真夜中の見回り。悪夢を回収。迷子を探す。その目的を果たすため。俺はドアノブに手をかけた。君は私と一緒にお留守番だな。どうしようか迷っていた黒に朝日さんが言う。君は鍵を持ってないだろ？あれがなければ、あちら側とこちら側、自由に出入りすることができないんだ。もしも何かがあってはぐれてしまったりしたら大変だ。夜に閉じ込められてしまう。君の鍵はまた今度作っておくからな、と朝日さんは言った。黒は目を伏せ、シュンとしてしまっていた。俺以外の誰かにもわかるほどの反応で、そうだ。そこでトウヤは思い出したように朝日さんを振り返った。この子も猫だ。この子も猫だ。やっぱ可愛いな。お姉ちゃん、冷蔵庫のプリン食べちゃ嫌だよ。ちゃんと取っておいてね。3つしかなかったんやけどな。ここに4人おるんだよな。わかってるよ。私がトウヤにってお土産で買って帰ってきたものだぞ。私が食べちゃったら意味がない。ちゃんと取っておくさ。お姉ちゃんは忘れっぽいから、妹はとっても心配。朝日さんにではなく俺に向かってトウヤはそう言っていた。本当に不安そうな顔つきで。サクッと済ませて帰ってこよう。プリンがなくなっちゃうその前に。まったく。ま、別にいいけどさ。やれやれと首を振る朝日さんだったが。いいか、タイガ。何があっても無理だけはするなよ。なんかあるやん、絶対。俺の目をじっと見て、朝日さんは言った。約束してほしい。どんなことがあっても無茶はしない。できるだけ無傷で帰ってくる。タイガはすぐ突っ走っては怪我をして帰ってくるから心配なんだよ。とっても。
無理をしない。何があっても。俺は頭の中でその注意をかみしめるように何度か繰り返し、少し大げさなくらい深くうなずいてみせた。わかりました。無理も無茶も絶対にしません。約束だぞ。はい、約束ですね。朝日さんが顔の前に小指を立ててみせた。俺たちも真似する。直接指切りをすることはないけれど、しっかりと誓い合う。決して無理はしない。だけどやれることは全力でこなしていこでは、二人とも、気をつけて行ってこい。帰ったらすぐにお夕飯、食べられるようにしておくよ。う。わかりました、と俺はうなずく。東也も俺を真似するようにうなずいた。そして黒に行ってくると声をかける。うん。うなずく。気をつけて。ありがとう。早めに帰ってくるよ。俺はもう一度ドアノブに手をかける。時計回りに回転。ガチャリ。開かれる扉。そこには、開かれた扉の向こうには、もうすぐ真夜中がやってくる。とってもとっても怖い場所。だけど、すべての願いが叶う場所。いや、すべての願望が形となる場所。俺たちの魔法は誰にも負けない想像力だ。つぶやく。その言葉を怖いものから自分を守るお守りのように。小さく小さく握りしめ。俺たちは手をつなぎ、二人でその場所へと足を踏み入れた。なんかすごいあれになってきたな。朝日さんの夢の寝床から外へと踏み出す。夕暮れ。少し大げさなぐらいに晴れぼったく膨らんだ夕日が空をじんわりと染めていた。と足元を見る。視界の端を何か動くものがかすめたような気がして。影だった。一人、二人、三人、四人。もっとだろうか。少し先の道を人影だけが列をなしている。誰もいないのに影だけが一列に並び、おそらくはランドセルだろう何かを背負った小さな影は、縦笛を吹きつつみんな仲良く行進していく。どこか陽気なメロディーとともに。元気よく両足を振り上げて。帰ろう。帰ろう。お家に帰ろう。だけど彼らがそこに帰り着くことは永遠にないのだと俺は知っている。この場で影になるということは、そういうことだ。この子たちはもう迷子でさえない。行こうか、東也。ペルソナのあれみたいやな。わかった。急いで。だけど、気をつけて、行こうね。二人で進む川沿いの道。大きな魚影がゆらりと水面を揺らしてゆく。夕に染まる厚ぼったい空の色。夕焼け小焼けでまた明日。電信柱の放送マイクから帰宅を知らせるメロディーが流れ始める。
どこか寂しげな空気が満ちていた。次第次第、周りが暗くなっていく。夜が来るのだ。明るく眩しい夜の国。その特別な時間が始まる前に怖い時間がやってくる。立ち止まり空を見上げた。空。二人で見上げた夕暮れが少しずつ変わっていく。そして帰宅を促すメロディーが終わる頃。空はすっかり星々の時間に染め変わる。太陽の代わりに満月が小さくきらめく星の瞬き。夜の三千丁。しんと静まり返る。たった一かけらの騒音もない。街に覆いかぶさるような焼きがねっとりと肌に粘りついてくるような気がし、立ち止まってごめん急ごうか。立ち止まってごめん急ごうか。もう一つの夜が始まる前に仕事を終えないと。落ち着かない気分を振り払うように先を急いだ。夜の色に包まれた街は静かだった。不自然なほどに。俺たち以外に誰もいないのだ。あまりにも静か。夜色の、なんだこれ、帳かは、濃紺であるばかり。当夜がリュックから取り出した懐中電灯。その明かりはほんの1メートルくらい先を照らすのがやっとだ。時間が経てば経つほどに闇はその濃度を増していく。街は姿を変えず、ただ夜の中にあるというだけだ。それなのに、その姿は全く別物であるように見えた。闇の中に潜む俺たちをじーっと見つめる視線。そんなものあるはずもない。しかしそんなあるはずもない何かを俺の中に生まれた細やかな恐怖心が感じ取ろうとする。トウヤが俺の手を強く握った。この静けさがトウヤは苦手だ。怖いとも言っていた。その気持ちが俺にもよくわかるから。なんだあの車は。怪しいぞ。大通りの先の先に駐車されている乗用車。それをトウヤに指さして見せた。怪しいって、何かいたの？トウヤは俺に体を寄せてきた。怖い何かが、いたのかな？ああ。うなずき俺はスパイだ。俺は人差し指と親指とで、拳銃の形を作る。腰をかがめる。大げさに周りを警戒するふりをしてみたりもする。もしかすると、俺たちのことを監視しているすっごい美人な女スパイとかの愛車なのかもしれないぞ。大変だ。下手に近づいたら何かおかしな仕掛けとかで怪我するかもしれない。何それ？ここは危険だぞ、トウヤ。急いで離れなければ。キョロキョロと周りを見回す仕草を見せる。そして唇の前に人差し指を当て、静かに静かに音を立てずにと、ジェスチャーで、トウヤに伝えた。タイガ。トウヤは首をかしげて、ごっこ遊び？かもね。冷静な言葉に少し恥ずかしく。片手で作った拳銃もポケットにしまった。
怖がるトウヤを、そして自分自身とを勇気づけるためにちょっとふざけてみたのだけど。なんだか、タイが、お姉ちゃんみたいだね。トウヤはクスクスと笑ってくれた。俺は首をかしげる。お姉ちゃんみたいって？お姉ちゃんとも、時々ごっこ遊びしてるよ。え？かっこいい映画が、お姉ちゃんは好きなんだけど、一緒に映画見たらね、お姉ちゃん、いつも映画の人たちの真似をしようって言うんだよ。おもちゃの鉄砲で。お店の中で、打ち合いっこするの。昨日もお姉ちゃんに付き合わされちゃったもん。終わったらお菓子くれるからって。トウヤはやれやれと小さな肩をすくめていた。可愛いお姉ちゃんを持った妹は、とても大変なんだよ。おお。俺はどんな反応をしていいものか。俺の前じゃ朝日さん、そんな様子はほとんど見せないのに。いつも頼りになる年上のお姉さんって感じだ。それなのに。ごっこ遊びか、と俺は苦笑いを浮かべてしまうのだ。お姉ちゃん、かっこつけたいお年頃なんだよ。きっと。おお、言いますね、トウヤちゃん。得意そうな顔にあり、トウヤはさらに言った。お姉ちゃんは可愛いんだよ。うん、そうだね、そう思うよ。ねえ、タイガ。少し歩いたところで小さな声でトウヤが言った。今の話、お姉ちゃんには内緒だよ。どうして？だって、トウヤは思わず口が滑っちゃったというような不安そうな顔で俺を見上げていた。お姉ちゃん、きっと恥ずかしくなって、お部屋から出てこなくなっちゃうから。それは大変だ。特に、タイガに知られたって分かったらね、もしかしたら、泣いちゃうかもだよ。どうして俺に？かっこつけたいお姉ちゃんなの。ああ、そっか。なるほど。俺たちは細かな会話を重ねながらどんどん歩いていく。夜の静けさになんか負けないように。できるだけ笑顔で。夜の街を進む。誰もいない。誰ともすれ違わない。そんな不自由な夜の中を。今はまだ静かな時間。停滞した夜の時。明かりは夜空の星と満月と、等間隔に設置された丸みを帯びたデザインの街灯と、ぽつり、ぽつり、大通りに面したたくさんの民家の明かり、大通りに面したたくさんの民家に明かりが、灯り始めた光だけ。俺たちは夜を見回る。探しているものにはまだ遭遇していない。明かりの灯った民家の前を通りかかった。ボソボソ。小さな話し声がした。思わず立ち止まる。初めての人の気配。いやおうなくというのもおかしなものだが、カーテンの開かれた窓から中の様子をちらりと覗き込んでしまう。小さな家族団らんがそこにはあった。黒電話、ブラウン管テレビ、背の低い木製の丸テーブル、蓄音機につながれたわざとらしいくらい大きなラジオ機。
昭和時代を思わせる家内設備。軍歌だろうか。今や奇怪にしか思えないメロディーがラジオから流れていた。よく見ると丸テーブルを何者かが囲んでいる。ボソボソ。何者かは理解できない言葉で、囁くように話し合っていた。何かとは言ったが、しかしそれは人のようで人ではない。影である。深い深い黒色をした人型の影が4つ。くっきりと空間に浮かび上がるようにしてそこにある。4人と数えるべきなのか、誰が男で、誰が女で、誰が子供で。そういったものが何とかわかる程度の輪郭がゆらゆらぶら下がった裸電球の光に照らされ揺れていた。食事中なのだろうか。テーブルに並べられた皿には調理済みの料理が盛り付けられている。トカゲたちはしきりに箸を伸ばしていた。影たちが何を話しているのか、どんな表情で空間を共にしているのか、わからない。それでも楽しげな雰囲気だけは見て取れた。これは記憶だ。いつか遠い時の中、この町であった出来事が繰り返しここに再生され続けている。そんな幸せだったのだろう誰かの人生を、誰かの瞬間を覗いていたら、なぜか俺はその様子を食い入るように見ていた。窓はぴったりと閉ざされているはずなのに、異様なほどに甘い香りに、漢字が読めない。異様なほど甘い香りの空気が漏れ出してくる。ふらりふらりと、その団らんの中に加わりたい気分にさせられてしまう。ああ、ここは夜が停滞した時間、いつまでも永遠に。あの影と同じように自分もなれれば。なんだかもう、全部がどうでもよくなったとまでは言わないし、言えもしないが、ちょっとくらい休んでみてもいいんじゃないかな。ダメだよ。トウヤにキュッと手を握られ我に返る。タイガー、あんまり見てたら取り込まれちゃうかも。迷子になっちゃうかも。そしたら帰ってこれなくなっちゃうよ。ああ、そうだね。ありがとう。ふるふると首を振り、微笑んで言った。ミイラ取りがミイラになっちゃ笑いの種にもなれやしないしね。ミイラ。ん？タイガはすぐ怖いことを言う。唇を尖らせていた。気を取り直し俺たちはまた進む。一軒の古民家の前を通る。またちょうど明かりが灯った。木枠の格子がはめ込まれた窓から淡い光が漏れている。歩きながらまただ。ふと窓から中を見てしまう。わずかな音楽が耳につき、気になってしまったのだ。そこは民家ではなくお店のようだった。楽器屋だろうか、蝶ネクタイと背広でちゃんと清掃した初老の男性がチェロを弾いていた。
今度は影ではなく人間で、穏やか表情で、体中から響かせる旋律にまぶたを閉じてたおやかに。重厚な音色の弦楽器ただ一つ。奏でる旋律はきっと遥か昔に寂しい誰かが愛する誰かを思い作られたもの。と男の隣に女の人の姿が見えた。半透明で。チェロを弾く男性にそっと寄り添い、それは壁に飾られた写真の中で微笑む人とよく似た顔をしていた。この男は迷子でなければ影でもない。まして悪夢とも違う。心の中で夢の中で大切な誰かと会いに来た人。太陽が目覚めれば自然と、真昼の世界へ戻るだろう。ダメだ。急がないと。停滞した夜の時が終わり始めている。早いの。そしてもう一つの夜が。夜の国が始まる。その前に舞台を掃除するのが俺たちの仕事。ぽつり、ぽつり。灯る明かりが増えていく。あの家もこの家も。そこにある光景はそれぞれ違っていようとも。おそらく誰かにとって何より理想的な風景が映し出されているに、違いなかった。トウヤが小さな声を上げる。そして道の先を指さす。見つけた。ほら、あそこ。悪夢のかけら。目を凝らし見る。闇の中で何かがゆらゆらうごめいていた。なんだろう。じゃこれ。さらに見つめると、それは魚だと分かった。ふよふよと予期を泳ぐように浮かぶ真っ赤な金魚だ。まん丸に太ったデメキンである。口をパクパクとさせながら、それはチェロの音色が響く楽器屋の方へと。家の明かりに吸い寄せられてる。急いで回収しないと。灯る明かりの中で彼らは夢を見ている。できるだけ幸せな夢を。その幸せな時間に悪い夢が滑り込んでしまわぬよう、さあ急ごう。もう一つの夜の扉が開くその前に。今夜もできるだけたくさんの悪い夢を探して掃除しなければ。